フォト桜坂46でフジテレビ新人アナウンサーの原田葵と同局系アナウンサーの軽部真一が18日、フジテレビアナウンサーチャンネルで YouTube 生配信を実施。乃木坂46公式ライバルグループ、僕が見たかった青空のアキタリアと岩本理吾を招きトークを繰り広げた。原田葵アナ、先輩アナと生配信に挑戦お台場冒険王、会場特設スタジオからフジテレビアナウンサーが毎日制配信する、湾岸ステーションスプラッシュ。原田は、これまで全5日間にわたって、先輩アナウンサーと組んで生配信に挑戦し、今回の特別編では、共に目覚ましテレビを担当する先輩、軽部アナと生配信を行った。軽部アナ、原田葵アナとの出会い、明かす秋田と岩本が登場すると、見てるだけで癒されます、と語った原田。続けて、二人が現在高校1年生であることを知ると、若い。しかも私がデビューした時と同い年です。私も高校1年生の4月にデビューして同じ感じ。ちょっと嬉しい、と喜んでいた。すると、7年前に原田葵と会っているんですよ、と明かした軽部アナ。原田は、軽部アナが総合司会を務めるミュージックフェアに欅坂46として初出演したことを振り返った。その後、グループを卒業した原田アナと採用試験で面接官として再び出会い、新人研修の講師を務めたことを解雇。7年間、様々な関係を築いてきた、と感慨深げに語っていた。バル、アキタリア、岩本理吾、将来アナウンサーはあり、に回答そんな、二人の関係について聞いた秋田と岩本は、軽部アナから、将来はアナウンサーはあり、と問われると、はい、と少し遠慮しながら返答。アイドルとして先輩に当たる原田アナについて岩本は、本当にすごいです。私あんまり滑舌とか良くないですし、と話すと、原田アナは、そんなことないです。どんどん磨かれていくんだろうな。今でもキラキラ輝いているのに、今から成長していく姿を見られるのにワクワクしています。と後輩の成長に期待を寄せていた。